続いて3つ目、口呼吸を改善するです。口で呼吸をしていると、舌が喉の奥に落ちやすく、いびきが出る原因となってしまいます。難しいなと思った方は寝るときにテープを貼ってみてください。私もこのようなテープ使っているんですが、口を閉じることができて、鼻呼吸がしやすくなるんです。でもテープを使う前には、鼻で息ができるかどうかは事前に確認してみてくださいね。続いて4つ目、生活習慣を見直す。飲酒や喫煙は喉の筋肉を緩めて気道を狭める原因になることがあります。健康的な生活習慣がいびきの予防につながります。もし飲酒や喫煙が生活習慣化している場合は、少しずつ改善していくことをお勧めします。